山並、松原、谷、鈴木、源さん、それに佐之助、半数の隊長格を失い局長も不在の今、新選組をこのまま続けていくことは難しいと考えている。それは確かに。だから私は局長を、斎藤はじめ君に託そうと思う。何やと？斎藤君、どうかね。慎んでお受けいたします。ちょっと待て、そないアホな話があるが。何か問題でも？斎藤はちょっと前に入ってきたばかりの新参者やないか。そないな奴が局長やなんて納得できるか。新参者でもええやないか。はじめちゃんはここにいる誰よりも強い。強い奴が頭を張る自然の成り行きやないか。起きた。伊藤さん、一ついいかね、副長。何でしょう。確かに斎藤君は剣の腕が立つ。それは私も認める。しかし新選組は幕府直属の権威ある武力組織。その局長は知識、教養、道徳、見識に長けた人間が務めるべきだと思う。それは一理ありますな。近藤局長はその全てを兼ね備えておられた。だがその局長が不逞浪士に斬られ死んだ今、これ以上新選組の名を地に落とすようなことはできない。新選組次期局長はこの伊藤貸太郎が引き受けよう。これは新選組を最後まで守った近藤さんの意志に報いるためだ。そうや、伊藤さん以外局長は考えられん。それはちょっとおかしな話ですな、伊藤さん。何がだ。私は近藤局長が死んだなどとは一言も言ってませんが。な、さて不思議な話だ。私は局長が不在だと言ったまでです。それは毎度のことだったはず。なのにあなたは死んだと言った。しかも不逞浪士に斬られたという理由まで付け加えて。何を言ってるんだ君は。近藤局長は生きている。それとも伊藤さん、あなたは私たちが知らない何かをご存知だということかな。答えられない。ということは認めるということかな。どうやらあんたには坂本龍馬って男の息がかかっている。わかったな、土方。ご安心ください。ここであなたが粛清されても新選組は続きますよ。近藤勇局長体制のままずっとね。参ったな。新選組を抜けるときは死ぬときだと思ってたのに、こんなお別れになるとは思わなかった。平助、今伊藤さんを殺されたらいろいろ困るんでね。平助、お前
さあここを通してもらおうか副長さんよ。体よく新選組を奪い取るつもりだったが仕方がねえ。だが大使はまるっといただいていくぜ。裏切る手はずも整えていたか。今日から俺らは五稜英治という新たな組織として独立する。新選組の役割ももう終わったんだよ。英治方さん、金にならない組織に人は集まらねえ。隊長閣4人、残り少ない大使たちと一緒にせいぜい頑張るんだな。それじゃあ